いい夢見てたのに。せっかくいいとこだったのに。つまんない、ずっとピーや。じゃあ来なければよかったじゃん。萌子が誘ったんでしょ。ちゃんと静かにしてて。帰ってなかったんかよ。ね、ピカプルン。ねえ。昨日寝れなかったの。椅子蹴っちゃダメ。リディケ。こんな怒られるなら金返して。は？萌子に誘われてきたから。ちゃんと寝てこなかったのが悪い。誕生日だからワクワクしてきたのにクソ。電車来るよ。うちが座る。なんだこいつ。ちょっとギャル子。何？倉庫起こさないで先帰ろう。いいね。バイバイ。真っ暗ここだぞ、もしもし。悪い夢でも見た？誕生日なのに。目開けて。開けてる。何これ。寝かしてやったんだから楽しめよ今日の主役。